ゆりちゃん。はい。石丸です。高知の生まれ勢は佐久間と同じ21歳。得意技元気、趣味元気、そして歌。貴様とれと。はいはいはい、終了終了。おとなしく座っていてください。 あ、自分は板倉、大阪生まれ大阪育ちの若さあふれる18歳や。で、このむっつりしてんのは加藤さん。千葉出身で空手の達人。自分らと違って血筋がいい。なんてったって親子三代にわたる帝国軍人やから。寺岡です。東京出身、32歳。隊員の中では2番目におじいちゃんです。よろしく。俺は秋田の生まれで、生意気に早稲田の学生だ。早稲田？そう、秀才だ秀才。哲学を専攻してるらしい。こんな子難しいの嬉しそうに読めるわけよ。皆さん、よろしくお願いします。よろしく。目が覚めると1945年の日本だった。泣かないで君よ、幸せであれ。悪夢のような世界で私は初めての恋をした。我々は特攻隊だ。数日のうちにここを飛び立つ。君のために、あなたと一緒に生きたい。あの花が咲く丘で君とまた出会えたら。